アからイオンが出てます。これ回しますと手にゴロゴロと引っかかりが感じられます。すべてが圧入構造で嫌な予感がします。分解する、組み立てるすべての作業が非常に困難を伴いそうです。構造を詳しく説明しますと、上からバックプレート、ベアリングケース、このベアリングケースの中にホイールベアリングは圧入されています。そしてリテーナーで位置決めをし、さらにそれを C クリップで留めています。ギザギザが ABS パルサーとなります。そしてそれもリテーナーで位置決めをする構造なのです。なんや。一見スムーズそうですが、ベアリングのインナーレース側にガタがあります。
バックプレートをずらすことができました。そうするとこのパルサーへのアプローチが楽になります。次はこのシーリングを外します。プレス機を改造しました。この部分、鉄板を追加してストロークを大きくしたのです。で、今このパイプを通してベアリングの圧入ができました。
古いベアリングです。リテーナーの厚み打ちです。このサークリップの C クリップの挿入溝が見えます。次は ABS のパルサーです。オイルを塗ります。
撮影していた写真と見比べてます。ハブ面から12ミリの位置です。オイルシールの打ち込みはベアリングのリテーナーを使って打ち込みました。ここからはハンマリングですね。オーリングです。そしてこのハブ面から水が入ったと思われますから、シリコーンの液体パッキング、を挿入します。オイルシリンダーを取り付けました。そしてバックプレートにグリスを塗布しています。これですね。最後にブレーキのアジャスターの目くらぶたです。これを取り付けて終了です。